皆さんこんにちは、ビレジェンド大林です。前回の動画でですね、私が取り組んでます、リーンゲインズについて、どういうものかっていうのを簡単にですねお話をさせていただいたんですけども、今回はですね、じゃあそのリーンゲインズを具体的にどういうふうにやっていけばいいんだろうかっていうところを、今回は本当に初心者向け、もうトレーニングとか運動とか一切やってないですよ、全然経験ないんですけども、この機会にですね、ちょっとダイエットに挑戦してみたい、自己流でダイエットをしてみたけど全然続かなくて失敗ばかりしているっていう方に向けてですね、最低限これだけは押さえといてくださいねっていうところを解説をしていきたいなと思います。前回のおさらいなんですけども、リーンゲインズは16時間断食をしていただいて、残りの8時間の間に食事をとっていただくというサイクルを1日繰り返していただくのと、しっかりトレーニングを組み合わせていただきたいということですね。 YouTube とかですね、インターネットを見るといろいろな方法載ってるんですけども、やっぱり初めてやる方なんかは何からやったらいいのか情報が多すぎてわからないっていう方が多いと思いますので、まずですね、これだけ押さえといてほしいっていうのが1点だけあります。それは1日の摂取カロリーですね。炭水化物、脂質、タンパク質、こういった栄養素のバランスとかいろいろあるんですけども、まずはとりあえずカロリーだけ見ておいてください。1日の摂取カロリーさえ、基準の間に収まっていれば、それほど大きな違いも出てこないので、とりあえずですね、最初のステップとしてはしっかり摂取カロリーをご自身で知っていただく、そしてこれぐらいっていう目安のカロリーを守って食事をしていただくというところですね。ではどれぐらいのカロリーを取ったらいいのかっていうことなんですけども、これはですね、人によってかなり誤差が激しいところではあるので、この人は何キロカロリー、この人は何キロカロリーっていう風に、やっぱり体格ですとか性別、年齢、あとは生活スタイルによって結構ですね大きく変わるところではあるので、一言でなかなか説明するのは難しいんですが、とりあえずの目安として申し上げるならば、だいたいですね、体重かける30キロカロリーぐらいを目安にまずは始めていただけるといいかなと思います。例えばですね、体重80キロの男性であれば1日2400キロカロリー、体重60キロの女性であれば1日1800キロカロリー、これぐらいを目安にしていただくといいかなと思います。最近はですね、コンビニで売ってる食べ物とかスーパーで売ってるものなんか裏面を見るとですね、栄養成分表示っていうのが載ってます。そこにカロリーが書いてありますので、そういうのを見ながらですね、どれぐらいのカロリー取ってるのかなっていうのをまずはご自身で知っていただいて、その目標のカロリーに対してどれぐらいオーバーしてるのかな、どれぐらい足りてないのかなっていうのをしっかり知っていただいて、まずは目安のカロリーをしっかり継続して守れるようにやっていただければなと思います。そこから先はですね、2週間から1ヶ月ぐらい継続していただくと、結果がだんだん見えてきます。体重が落ちるか落ちないか、ウエストのサイズに変化があるかないか、そういうところを見ながらですね、ちょっとずつカロリーを落としていったりですね、逆に体重が早く落ちすぎている場合はちょっとですね、摂取カロリーを増やしていただいたりとか、調整をしていただければなと思います。なのでまずはその体重かける30キロカロリーの、摂取カロリーをしっかり守っていただくっていうところですね。そこだけ栄養摂取については気をつけていただければなと思います。そしてもう一点、トレーニングですね。運動経験ない方ですね、トレーニングっていうとジムに通ってすごい激しい運動してしんどい思いしなきゃいけないのかなって思う方もいらっしゃると思うんですけども、とりあえず最初のステップとしては自宅のトレーニングで問題ありません。自重でできるスクワットとか、腕立て伏せとかですね、そういったトレーニングでとにかく運動習慣をつけていただく、しっかり週に、3回ぐらいできたら理想ですね。定期的にトレーニングをするっていう習慣をつけていただくだけでも、そこから先のステップに行くのにですね、だいぶハードルが下がってきますので、とりあえず10回3セットとか分かりやすい数字で構いませんので、ちょっとずつですね、自宅でできるような簡単なトレーニングからやっていっていただければなと思います。
なのでこの栄養摂取とトレーニング、この2点を意識してまずはリーンゲインズ取り組んでいただければなと思います。では今回はですね、初級編ということで、まあ本当に基礎的なところを解説をさせていただきました。次回はですね、中級編、リーンゲインズにちょっと慣れてきて、もうちょっとこうレベルアップしていきたいよっていう方とか、もうジムに通っていて、こうある程度トレーニングをしてるけどなかなかこう体重が落とせないよっていう方、そういった方に向けてですね、ちょっとレベルアップした内容でリーンゲインズのやり方を解説していきたいと思います。続きが、気になる方はですね、ぜひグッドボタンとチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いいたしましょう。さよなら。